任せな。はあ、片付いたようじゃな。まさか時間素行軍まで現れるとはの。皆さん大丈夫ですか？危ない。はおい、そらよ。まだ残っちょったがか。危なかったの。ごめんなさい、私が。ヤマンバギリさん、腕から血が。かすり傷だ、大したことはない。そうだとしても早いうちに手当てした方がいいぜ。必要ない。そんなこと言わないでください。俺は血で汚れているくらいでちょうどいい。ま、せっかくの行為だ、傷を抑える布くらい借りておこうぜ。じゃあ私布を取ってきますね。ところで兄ちゃんたち、お前ら一体何者なんだ？何者とは？戦い慣れてるみてえだけど、聞く手を知らねえってことは聞く師でもないんだろう？それにオイラたちが見たことないさっきのおかしな魔物のことも知ってたようだしよ。俺たちはかなり遠いところから来たんだ、そのせいだろうな。へえ。となるとますますはぐれたっていう仲間のことが心配だな。ああ、さっさと合流できればいいんだが。ここが天使の話していた村か。そのはずですが。なんじゃ、随分と暗い雰囲気のところじゃな。避けられているんじゃないか。あの、すみません。こいつは大した歓迎っぷりだ。オイラたち、なんかしたか？もののけか。行くぞ。おい待て、クソ、なんだってんだよ。けったいな、こりゃ一体なんじゃ。何って、結構よく見る魔物だと思うぞ。魔物？あやかしの類か。兄ちゃんたちのところにはいなかったのか？ああ、初めて見る。時間素行軍とは違うもんなんかの。まるで異なる存在のようです。ちなみにデータベースにも確認できません。やはり違う世界ってことか。ん？
かしたか？いや、あんたたちはよくああいうのと戦うのか。オイラたち気功師だからな。魔物退治の依頼とかもよく受けるぜ。なるほど、道理で戦い慣れてるわけだ。あれ、あなたは坊ちゃん、この村の人か？ああ、そうだ。ありがとう。助かったよ。気にしないでください。怪我はないですか？大丈夫だ。あんたたち、外の人だろ？何しにここへ？はい。私たち、人を探してるんです。鍛冶職人さんを知っていますか？鍛冶職人？山ん中の工房に住んでる職人なんだけどよ、この村にもよく来るって聞いたんだ。あんな奴のことは知らん。え？でも魔物を倒してくれたのはありがたいが、これ以上村に関わらないでくれ。待ってくれ。頼む、何でもいいから知ってることを教えてくれ。俺たちの仲間がいなくなった、その鍛冶職人が関係してるかもしれねえんだ。わしら些細なことでも手がかりが欲しいんじゃ。頼む。いや、話すことは何もない。すぐに村から出て行ってくれ。これ以上の災いはごめんだ。行っちまった。また手がかりが途絶えてしもうたか。だがこの村の人間の態度はどうもおかしい。何かあると見るのが妥当じゃないか。ああ、何とかしてそれを探ることができれば。突然すみません、あなた方は？あ、なんだ？あなた方は三日月宗近さんのお知り合いではありませんか？な、三日月宗近？お前、三日月を知っているのか？へえ、今三日月宗近と言ったか？はい、あなた方のいでたちを見て、三日月さんのお知り合いではと思いまして。お前が言っているのはおそらく、俺たちが探している仲間のことだ。はあ、やっぱり！よかった、お会いできて。どういうことだ？お前、どこで三日月に会った？俺は、山の中に工房を構える鍛冶職人のところに、弟子として住み込んでいるものです。それって、オイラたちが探してる鍛冶職人のことだな。ほう、その弟子っちゅうわけか。師匠をお探しなんですか？オイラたちはもともとそのためにこの島に来たんだけどよ。で、今はそれより三日月ってやつのことを教えてくれよ。この兄ちゃんたちが探してんだ。ああ、そうでしたね。あの人は10日ほど前、師匠の工房にひょっこりやってきました。実は、師匠はその少し前から、かなり様子がおかしくて、食事も睡眠も取らず、まるで何かに取り憑かれたように、武器を撃っては壊しを繰り返していました。三日月さんが来たのはそんな頃で、なぜか三日月さんに会った師匠の様子が元に戻ったんです。10日ほど前、と言ったか？はい、そうですが。俺たちが三日月と別れたのは、それほど前ではない。おそらく、時空を超える際にズレが生じたんでしょうね。なるほど、ありそうな話だな。それで、三日月は今どこにいるんだ？それが。神様だったのか悪魔だったのか、今でもわかりません。とにかく、恐ろしい何かに襲われて、
俺、何が起きたのかわからなくて。すみません、すみません。どういうことだ。謝られてもわからないぞ。俺、あれは天津真浦様だったんじゃないかって思うんです。師匠はやっぱり触れてはいけないものに触れたんだ。天津真浦様？ごめんなさい、俺が師匠をあの時止めていたら。兄ちゃん、落ち着いてくれよ。でも俺は本当にわからなくて。まあまあ、そう怯えんでも構わんき。あ、すみません。よっぽど怖い思いをしたんじゃな。けんどもう大丈夫やき、安心せ。わしらは強い気の。ありがとうございます。よし、そんで話の続きじゃが、天津真浦ってのは何じゃ。天津真浦様はこの村で祀っている神様です。それは天主の言っていた火事の神のことか。実は三日月さんが来るよりもさらに前、師匠がこの村の神殿に勝手に忍び込んだことがあったんです。天津真浦様の神殿ですか？そうです。考えてみると、師匠の様子が決定的におかしくなったのはちょうどその頃です。へえ、神の怒りに触れたとかそういうところか。それに村の人たちはその一件で師匠にとても怒っていて。なるほど、それであの態度か。どうやらそれ以来、村の近くに見慣れない変な魔物が出るようにもなったらしくて。変な魔物？それはさっき倒した魔物とは違うんですか？多分違います。村の人の話によると、蛇のような骨の魔物で、その口には刃物を加えているとか。おい、それは時間素行軍。時間素行軍ってのはさっき船の上に出た奴らのことだよな。ああ、そうじゃ。こりゃ、いろいろなことが無関係じゃなさそうだ。ややこしくなってきやがった。つまりお前らがいた工房が強大な何かに襲われ、鍛冶職人と三日月は姿を消したんだな。はい、俺は逃げることしかできず。そんなことはいい、逃げて正解だろう。とにかくお前は工房を襲った何かはこの村で祀る神じゃないかっていうわけだ。はい。その神とやらと時間素行軍もなんか関係があるかもしれんの。ややこしい話せよ。あの、ひょっとして星晶獣じゃないでしょうか。なるほどな、この村で祀られてる神様が星晶獣だってことか。ありえる話だぜ。星晶獣？なんだそれは。あれ、兄ちゃんたちは星晶獣のことも知らねえのか。星晶獣っていうのはすごく強い力を持っていて。簡単に言いや、場合によっちゃ魔物よりも危険な奴らのことさ。魔物っちゅうのは先襲ってきた奴らのことじゃったな。そいつは手強そうだ。あの、その神殿を見せてもらうことってできないでしょうか。それは難しいと思います。師匠の一件以来、村人たちがとても警戒しているので。あ、そうですか。なるりよ、星晶獣の気配は感じるのか。いえ、この村にはありません。でもその神殿を見れば何かわかるかと思ったんですが。夜になってからだな。まあそうなるじゃろうな。夜？夜がどうしたんだ？夜を待って
神殿に忍び込む。そんな忍び込むなんて。しー、声が大きいぜよ。すみません。いや、でもそんな泥棒みたいな真似はよ。村に害をなすつもりはない。それは分かってますけど。余計ないざこざを避けるためだ。効率的だと思うがな。それにその青少獣とやらが危険な存在なんだったら、放っておくのは村にとってもよくねえだろう。そうじゃな。泉の神もたまにはええこと言うぜよ。おい、一言多いぞ。こんな時にまで喧嘩はやめろ。兄ちゃんたちの言うこともわかるけどよ、どうする？おいおい、何言ってんだよ。村のやつらが警戒してるって言ってただろ。見つかっちまうぜ。お前、なかなか極端な性格してるな。暗闇でも大丈夫だ。俺が先導する。あの、俺にも協力させてください。協力って神殿に忍び込むのにか。はい、この村のことは詳しいですから、神殿の裏までの道をご案内できます。それは助かるけどよ、本当にいいのか。大丈夫です。あなた方が三日月さんの仲間なら悪いことにはならないと思いますから。それにあの人のためにも何かしたいんです。君は随分と三日月に好意的だな。あの人はとても不思議な方でした。俺とあまり年齢は変わらないように見えるのに、どこか浮世離れしてて、でも師匠や俺が土を振るっているのを見ている時はなんだか子供みたいに目を輝かせてた。三日月は？はい、それに師匠のものだけでなく、俺が作った拙い小刀のことも褒めてくれたんです。俺はあの人にもう一度会いたいんです。もちろん師匠にも。そうか、ともかく協力は助かる。頼んだぞ。はい、任せてください。よし、置いたら決行の時間は。待ってください。感じます、青少獣の気配です。なんだって？それじゃあ近くに。これは。ああ、覚えがあるな。間違いない。最初に三日月を見失った時に感じた気配じゃ。